ゆきです。アンです。小雪亭アンドコロです。ようこそのみなさん。コスプレメガネ講座。メガネキャラをやる機会結構あると思うんですけれども、メガネを買うときになんて検索したらいいんだ、このメガネなんて名前ってなることあると思います。このメガネはこういう風に調べたら出てくるんだよっていうのと、まあメガネキャラやる時のコツとかをね、喋れたらいいかなと思うので、よいぞー。このメガネってこの形によってみんなね、キャラクターの特徴があると思うんですけど、このフレームのことをリムって言います。まずはリムの形を紹介しますね。レンズが全部フレームで囲まれてる、フルリムまたはフルフレームね。上だけリムがあるやつ、下はそのレンズ剥き出しみたいですね、ハーフリム。今度下だけアンダーリム、全部レンズでリムがないやつね、リムレスっていう。口なしって調べても出てきます。ごめんなさいね、ちょっとなんかすごい授業みたいになっちゃってもう一個だけレンズの形も先に説明していきます。楕円形、これね、オーバル型、まん丸、これはラウンド型で、四角、スクエア型ですね。台形みたいな、ウェリントン。ここまでが授業です。ということで実際にこんなんだよっていうのを見せていきたいと思います。じゃあテストしよう。ででん、第1番、こちらのメガネなんていう名前でしょう。これはちなみにサイキクソの災難、久保安アレン君のメガネです。ではお答えをどうぞ。スクエアのアンダーリム。正解こういうスタンダードの形はコスプレショップでも売ってます。でも1000円ちょいするからちょっと高め。これね、金属なんですよ、このフレームが。メタルフレームって調べると出てきます。弾丸論破の戸上白夜のメガネです。いや、かっこやば。戸上くんって感じ。アコスに売ってたかもしれないです。新八くんのメガネですね。オーバルのフルリム、はい、おー素晴らしい。あ、合ってる。合ってます。スクエアのハーフリム、はい、おー素晴らしい。おー、これもうみんな覚えてきたんじゃない？ね、あの沖谷スバルくんコスプレした時に使いました。ハーフリムのメガネがね、結構売ってないんすよ、これはネットで買ったかな。すごくない？私全紙持ってんじゃん。すごい。これはレンズに直接ね、穴開けてるようなタイプなんで、まあ縁なしとか調べたら結構いっぱい出てきます。国木田どっこくんですね、まあ、かっこいいよね。本当だね。本当にメガネキャラばっかりやってるね。サングラスとかメガネとか。そう考えるとすごいよね。タイプが違うんですけど、今度サングラスですね。サングラスは見やすいですね。結構サングラスいっぱい持ってるんですけど、ね、どこで買うのがいいかな。コスプレショップのサングラスってまん丸メガネみたいなしかなくて、サンキューマートとか若い子がちょっと原宿とかにありそうなお店ね。そういうところでサングラス探すと安くてちょっといい感じのがありますんで、それがおすすめですね。こちら、わあ、皆さん大好き、片方しかない。オノクルといえば誰ですか？オノクルといえば、誰ですか？最有機の八海でしょ。八海みんな知らないよ、若い子ばっかりばっかりだよ。最有機知らないの？嘘でしょ。知ってるよね、みんな。最有機ってみんなあれだよ、童話みたいな最有機じゃなくて、あの漫画にあるんです。知ってるに決まってるでしょ。誰も知らないよ。いや、マジで殺されるよ、右京さんにそんなこと言ったらドメジャー。いや、もう我々の視聴者マジで若い子しかいないから。モノクル買う時の注意点としては、固定性が非常に悪いんですよ。ずれる、結構。これでもコスプレショップで買ったやつだから結構しっかりしてます。モノクル買うとき左右間違えないでくださいねこっちバージョンとこっちバージョン両方あるんで、間違って買ったらマジ地獄なんでね。これは1900円ですね。あとさっきの新八のメガネ、こういうメガネは100均の老眼鏡コーナーに行くといっぱい売ってますそうなんだ。そう、ダイソーとかは結構ね、いい老眼鏡、レンズぶち抜ける系の老眼鏡置いてないね。ああ、そういうことか。そう、だからなんかちょっとマイナーな金とかに行くと老眼鏡コーナーにいっぱいあります。質問で来てたんだけど、メガネのレンズどうやってぶち抜いたらいいんですかって。思いっきり押したらレンズ取れます。物理です抜けないことはないんで。だってメガネ屋さん行っても、そう、絶対にレンズをさ別で全員作るわけだから、その抜けないわけはないですからね。絶対に抜けますんで。めっちゃ私一人で喋ってるな。なんかちょっと小話挟んで、メガネ小話。メガネキャラあんまやらないんだよね。やったことない。いや、コナンくんぐらい。ああ、そうなんだ。あと深川とか、東子ちゃん、メガネキャラはあんまり好きになる傾向がないからさ。あ、なるほどね。あるでしょ。いや
確かにあるのか、うん、てかまあ私がメガネ、あれなんでこんなにいっぱいメガネ持ってんだ私でもこれはやった、これはこれ用ですって言って紹介してたからさ、やったんだよ、やったんだよ、てか推しばっかだったじゃん、うん、レンズぶち抜いた後、ここに針金をねつけてます。毛が細かいよ。100均に売ってる結構細い針金ですね。この長さに合わせて切ったのを接着剤でくっつけてます。これがね非常に取れやすいんですよね。これ片方取れちゃってるんですよ。これみたいにすぐ取れちゃうから、取れた時にすぐ応急処置できるようにスタジオに接着剤は持っていきましょう。メガネをかける時、私は顔がでかいからね、フレームが広がるんですよ。こう広げてつけるのよ。広げた時にここの接着剤部分が外れたりするので、その広げる想定で接着剤最初につけといた方がいいですよっていうことはアドバイスしておきます。終わった？終わった。いい話だった。いかがだったでしょうか。めちゃくちゃ良かったんじゃない。良かった。みんな知りたいと思う情報が山ほどあった、うん、すごい淡々と喋ってしまったもうちょっと無駄話すればよかったね、うん、次回はもうちょっと無駄話するようにします、うん、以上クリッチャンドトロでした。チャンネル登録よろしくね。バイバーイ。もうマジいただけになっちゃったごめん。いやクイズ答えたからちゃんと。あ、そうだわそうだわ、よかった。あ、これスバルくんじゃなかったかな、ごめん。オッケースバルじゃなかった、マジやばい。オッケースバルごとくいるからちょっと待って調べよう。よかった。